足がとにかく重量です、ね、を求めるような感じで今やってます。だけどあの腰を悪くしているので、最近はエクステンションをあの何週もやりましたけど、それを入れてます。でそれによってあの、まあ、レッグプレスやらない代わりに他の種目、例えばハックとか、ね、あのとにかくとことん追い込む。それからエクステンションも追い込む。エクステンションやるようになってからやっぱり足は見栄えはだいぶ変わってきました。サイズ自体はそんなに変わってないかもしれないですけど、カットが高いっていうそういうイメージで結構いいなって感じで。最後の種目インナーサイドは内転筋エラーですね。まあ、これは特に特徴はないですけど、まあ、できなくなってから自分で補助をするというくらいですね。まあ、インナーサイドやらないとスクワットでもあんまり内転筋使ってない、それからハックでもそんなに内転筋使ってないという感じなので、まあ、個別に内転筋を徹底的にやれる種目で、インナーサイド必ず見るようにしてYeah!
け。Go!